やこの人形はねあれなんですよ、この子が人形が嫌いで人形置いとくと財布をめちゃめちゃ早く持ってくるんですよ。人形嫌や言うてそれ用で置いてたんですよ。最初から人形と触れ合ってれば大丈夫です。ただ逆に人形と最初から触れ合ってるタイプのお猿さんは性格が悪いです。甘えなんですよ。甘えやからこっちの人間以外はみんな敵みたいな考えなんですよ。だからうちの子はねめちゃめちゃ態度がいいです。ほら本番以外はお利口さん。